皆さんこんにちは。今回は植生の繊維について解説をしていきます。教科書の154ページから159ページ、プリントの9ページから14ページの内容になります。繊維というのは植生が長い年月の間に構成種や個体数を含めて変化していくことです。下の図のように裸地から始まって草原や森林ができていくような非常に長い時間をかけた変化を繊維というふうに言います。この繊維には一次繊維と呼ばれる生物のいない場所から始まる繊維と二次繊維と呼ばれる森林の伐採跡地などから始まる繊維の2種類が存在します。まず一次繊維について説明していきます。一次繊維は生物のいない場所から始まります。さらにこの一次繊維を分けると間生繊維と湿性繊維という2種類に分けることができます。間生繊維は陸上から始まります。主に噴火で流出した溶岩などによって覆われたこのような裸地から始まります。このような裸地には植物の種子や根もない状態になります。湿性繊維は古書などが埋め立てられるなどして陸上の植生へと変化することです。例えばこの写真のようにこれは湿原の様子なんですが樹木が入ってきてこれがやがては増えていって森林のような陸上の植生へと変化するようなパターンを湿性繊維と言います。それでは間生繊維について詳しく見ていきたいと思います。間生繊維は噴火で流出した溶岩などによって覆われた裸地から始まり、草原、低木林、葉樹林、根高林、陰樹林というふうに変化をしていきます。この変化の背景にどのような現象があるかというのを見ていきたいと思います。まず新しくできた裸地というのは土壌がないので保水力が弱く栄養塩類なども極端に乏しい状態にあります。そして直射日光にさらされやすいので高温で乾燥した環境にあります。このような厳しい環境に侵入する生物としては地衣類や苔植物などが挙げられます。地衣類というのは菌類、カビやキノコの仲間に緑藻類やシアノバクテリアといった光合成をする生物が共生した状態の生物になります。この樹木の表面に張り付いているのが地衣類です。このような地衣類や苔植物は樹木の表面や岩石の表面など土がない状態でも生きることができるのでこういった生物が裸地に侵入します。裸地に地衣類や苔植物が定着するようになるとやがてこれらの生物が死んでいきます。これらの生物が死んだ遺骸や岩石の風化が重なると土壌が形成されるようになります。土壌が形成されるようになると草本植物などの植物が侵入できるようになります。そしてこれらの植物が増えると草原という草冠になっていきます。草本植物が定着した草原では土壌の形成がさらに進行します。より多くの植物の遺骸が作られて土壌が厚くなっていくということです。土壌が厚くなるとやがて木本植物、樹木が侵入できるようになります。最初の方には葉樹と呼ばれる日向の環境を好む植物が侵入してきます。葉樹の代表は赤松や黒松、白樺などが挙げられます。これらの葉樹が成長して数が増えてくるとやがては葉樹林と呼ばれる森林が形成されます。葉樹林の内部では光が減少します。林床と呼ばれる森林の内部が非常に暗い状態になります。そうすると葉樹の芽生えが育ちにくい環境になるのでその代わり陰樹の芽生えが生育できるようになります。すると葉樹の葉樹林の中に陰樹の混じった森林、根高林というのが形成されるようになります。やがて根高林の中では葉樹の生木が寿命を迎えて枯れてしまいます。
そうすると根孔林の中の陰樹だけが残ることになります。そうしてできた森林を陰樹林と呼びます。陰樹林では陰樹の幼木が育って生木と入れ替わるということが基本的にずっと続いていくので、構成種に大きな変化が見られません。このような状態を極層クライマックスと言います。極層に達した森林は極層林と呼ばれます。どのような種類が極層林を日本国内で形成しているかというと、暖温帯ではスダジイやアラカシ、冷温帯ではブナやミズナラ、亜寒帯ではエゾマツやトドマツなどが挙げられます。ここまでが完成遷移の内容になります。ここまで見てきた遷移の過程の初期段階に侵入する種を先駆種、パイオニア種と呼びます。先駆種には地衣類や苔植物のほか、裸地の状況によっては種子植物が先駆種となることもあります。先駆種の例としては、火山灰や火山礫などの堆積した裸地にはススキやイタドリなどの果実や種子が軽く風で移動しやすいような種類が見られます。土壌中の栄養分が乏しい裸地では、オオバヤシャブシと呼ばれる乾燥に強く窒素固定細菌などの細菌を根に共生させるような種類が見られます。この窒素固定細菌というのは、通常ほとんどの生物が利用できない空気中の窒素をアンモニウムイオンに変えることができる生物です。この窒素固定細菌を共生させた植物は、栄養分が乏しい環境でも生きていくことができるので、こういった種類の植物が先駆種として侵入することが見られます。では、先駆種と呼ばれる遷移の初期に見られる種類と極層を構成する樹木の種子について比較していきたいと思います。先駆種の種子は小型で軽く風で飛ばされやすいものが多く見られます。一方で極層を構成する樹木などの種子は大型で重く、重力で近くに落下したり動物によって運搬されるものが多く見られます。遷移を引き起こす要因は主に環境の変化です。特に生物の生活が環境を変化させる環境形成作用によって遷移というのは強い影響を受けています。遷移の初期段階では土壌が未発達で水分や栄養塩類が乏しいので植物の侵入を制限しています。ところが先駆種が侵入した後は、その先駆種の影響によって土壌という環境が形成され、それによって保水力や栄養塩類が増加していきます。これが草原や森林の形成を可能にしていきます。さらに葉樹林が形成されると、森林の中の光の量が減少するという変化が起こります。これによって陰樹が生育できるようになって根孔林や陰樹林が形成されるなど、環境形成作用によって影響を受けて、遷移というのが進んでいきます。これは遷移の各時期に現れる植物の光合成速度を表したグラフです。二酸化炭素の吸収速度がゼロになるところ、光保証点のところに注目してください。遷移初期の植物というのは、この光保証点、最低限必要とする光の強さが強い傾向にあります。ところが遷移後期に現れる植物というのは、この光保証点、最低限必要な光の強さが弱い傾向にあります。つまり遷移が進んでいくに従って暗い環境でも生育できる植物が増えていくことになります。これはまさに環境形成作用によって植物が生育して光の環境が変わったことによってこのような種の違いというのが見られるということになります。完成遷移では最終的に陰樹によって構成される陰樹林が形成されます。この陰樹林というのは極層林と呼ばれ、陰樹が枯れたとしてもまたさらに新たな陰樹が
育っていくというふうに因樹によって安定された状態が保たれていきます。ところがこの因樹林を構成する樹木の中で高木が倒れたり枯れたりしてしまうと林間が途切れてしまうことがあります。それによって生じた空間をギャップと言います。通常の森林はこのように隙間なく林間が埋められているんですが、ギャップが形成されるとこのような空間が見えます。この空間が生じると臨床に差し込む光が変わってくるので、それによってこのギャップを埋める樹木が育っていくということが起こります。このギャップのサイズがどの程度かによってその樹木がどんな種類かというのは異なってきます。ではそのギャップの大きさによる違いを見ていきたいと思います。ギャップが小さい場合には森林内に差し込む光は少ないはずです。そのためたくさんの光を必要とする幼樹は生育できません。その代わり因樹が成長してギャップを埋めていくことになります。しかしギャップが大きい場合、臨床まで強い光が差し込むので強い光を必要とする幼樹が生育することになります。そして幼樹がギャップを埋めて混合した一部だけ陰樹と陽樹が混合した形の森林が作られていきます。このギャップというのは落雷による倒木や寿命による枯死などによって作られます。そのため形成するまでに長い時間のかかる極層林にはさまざまな大きさのギャップが見られ、そのギャップをさまざまな樹種が埋めています。したがって極層林というのは陰樹だけで構成されているわけではなく、部分的に陽樹が集まっているところや陽樹と陰樹が混ざっているところが散在することになります。例えばこの下の図は陰樹が林間を埋めている様子だとします。この中で陰樹が何らかの原因によって枯れてしまうとこのようなギャップが生じます。このギャップをやがて陽樹が埋めてしまうと陰樹と陽樹が混ざっている部分が作られることになります。このように極層林というのは必ずしも陰樹だけで構成されているわけではなく、陽樹が部分的に見られることもあります。次に一次遷移のうち湿性遷移について説明をしていきます。湿性遷移は湖沼などから始まって陸上の植生へと変化する現象です。例えば湖や沼などに何らかの原因で土砂が堆積したとします。それによって浅くなっていくとやがて湿原という環境に変化をしていきます。この湿原がもし常に水が供給されるような環境であれば湿原として維持されていくんですが、そうではない場合、陸地化が進み草原などが形成されることがあります。草原が形成されるとその後は完成遷移と同じように葉樹林や根高林を経て陰樹林へと変化していく遷移が進んでいきます。最後に二次遷移について説明していきます。二次遷移は一次遷移とは違ってすでに生物が存在する場所から始まる遷移です。例えば森林の伐採跡地や山火事の跡地などのようなところから始まる遷移を二次遷移と言います。一次遷移と大きく違うのはすでに植物の生育に必要な土壌が存在することです。そのため土壌の中に種子や根が存在しているので一次遷移よりも早く遷移が進行していきます。このような二次遷移によって生じた森林を二次林と言います。二次林というのは主に葉樹によって構成されることが多いです。ただしこの二次林というのも一次遷移にあったような遷移と同じように葉樹林を経てやがては極層林に達することになります。以上が今回の授業の内容になります。続いて
Google フォームを使った小テストを配信しますので、こちらにチャレンジしてみてください。